皆さんこんにちは、周りです。動画をご視聴いただきありがとうございます。今回はバンバドロを使います。バンバドロといえばサンムーンに登場するノジャロリシマクイーンのハプーさんの相棒ポケモンですね。持ち物はピンチベリーの一つフィラの実を持たせています。特性は持久力ですね。攻撃を受けると防御が上がるという特性なのですが、この攻撃っていうのが、直接攻撃だけではなく、特殊攻撃だったり非接触系の攻撃だったりしても防御が上がるっていう仕組みになってます。これがとても強力なんですよね。で、性格はわんぱく、基礎ポイント努力値が、HP と防御にしっかり振った方になりますね。技構成は地震、ボディープレス、岩石封じ、ステルスロックですね。持久力とボディープレス相性いいので使ってます。岩石封じのところヘビーボンバーに変えてもかなり活躍してくれるんじゃないかなと思います。それでは対戦の方行ってみたいと思います。専用特性持久力で耐久を上昇させて相手を窮地に追いやるぜ。お、対戦相手が見つかりました。お豆さん対戦よろしくお願いします。よいしょ。強いパーティーだな。タイプヌルの電磁波をギャラドスで誘うか。だから、バンバドロから入ろう。バンバドロ、ギャラドス。で、ギャラドスで突破できなさそうなラインが、アイアンとかめくると面倒か。アイアンと後投げ、ラプラスか石炭山のどっちかがいると、ラプラス、エレザードでもいいか。エレザードだったら、ニンフィアの上も取れるし、ウオノラゴンがスカーフだった場合はきついけど、アイアントにギリ戦えそうなポテンシャル持ってるのはエレザードかな。いや、あんまり良くないな。ラプラスの方が使いやすいか？ラプラスの方が使いやすいかもな。この3体できます。ん？あ、OK。決まりましたね。さあ、お豆さん対戦よろしくお願いします。豆みたいなさ、キャラメイクしてんじゃん。狙ってんのかな。かわいい。ブレイズの髪型選ぶ人あんまいないでしょ。だっていけてんね。エース番、エース番はまあ出しがちかな。ステルスロック巻いてから地震でも間に合うか。カウンター嫌なのか。ステロ岩石封じか。そうすればギャラロスで突破できるから。引っ込めた。早いな、判断が。タイプネル、お前か。なるほど。ボディープレスで始末できるかな。相手の方が遅いよね。一回自信するか。凍える風か。嫌な技を持ってるな。そしてまさかすでに相手の方が早かったとは。ダメージしょっぱいな。次も凍える風だと思うのでボディープレス。ギリギリまでお互いに素早さのトレードゲームをやってていいような気がするけどな。どっかのタイミングで引くとかもしなくていいよな、多分。ボディプー、ほらー。おお、いいダメージ。次倒せそうだな。ボディプー、凍える風で木の実発動圏内まで持ってってほしいのが正直なところだけど、そんなにうまくいかないだろうな。タイプネル思わぬダメージを受けたから結構判断悩んでるような感じがあるけど、どうかな。お、凍える風で押してきた。発動しないか、木の実。惜しいな。
さあ持久力で防御アップ、ボディプー、ほら、うん、ヌル突破。さて手負いになってしまったな。バンバドロ、これだいぶ防御3段階上がってるとはいえ、このまま木の実発動圏外だとエースバーンきついよな。エースバーンから入ってきたぞ、それいいのかな。いや待てよ、これ裏さアイアントとかなんじゃないの。だってさニーフィアだったら絶対出てくるし、ウノドラゴンでも出てくるでしょ。アイアントだよなきっと、アイアントな気がする。エースバーンなら勝てると踏んで出てきた、ちょっと未知だな。だったら、いやもうここダイマックス切っちゃおうか、アースで。うん、エースバーンに突破させないもん。木の実も能動的に発動させていこう。ちょっと HP が下がっちゃったけど、木の実分の膝蹴り効かねえんだよで持久力でさらに防御アップ、そして木の実発動、うおー HP 回復、 OK163 あれば割と戦えそうな気がする。よしエースバーンを突破、防御も4段階上がってるのでアイアントと戦えるんじゃないかな。多分アイアントなんだよ、違うかな、ドラパルトかな、アイアントだよね。あーはいはい、さてここはアイアント食い止めたいところ、アースで HP 全然入んないよな。でもアース一回ダメージ見た方がいいかな、アース入れるか。さあアイアントダイマックス、次のターン大ウォールだな、一旦稼ごう。張り切りをとにかく枯らさないと雷の牙でみんな負けちゃう可能性があるからな。今は撃たれないで済んでるけど、大スチールで防御アップ、163から112、50も入んの、結構効くね。うん、ダイマックス切れた後 HP 半減しちゃうから残さなきゃな HP を。ダイマックス切れた次のターンはボディープレスを打てばいいと思う。効かねえなやっぱり、スチール強いな。ダイウォールで、うん、うまい、よしよし、でダイマックスがここで切れて HP60 ぐらい、60ないか、50いくつだ、56か。ボディープレスで落とせるかっていうと多分落とせないんだけど、ラプラスで歌えるターンがあれば勝てそう。ここボディープレスいいか、別にアイアンと、よしよし、防御上げることに夢中だ、攻撃は上がらない、耐えろ、素晴らしいナイス、バンバドロ硬いなやっぱり。いやー、あのアイアントをね、あの HP のから止めるのは大したもんですよ。さあバンバドロボディープレス、いいダメージ、防御2段階上がってるとはいえな。さあもうアイアント苦しいよな、 HP16 多分倒せるとは思うけど、あのアイアントはもうバンバドロ、うん、よくやった。あとはもう裏のポケモンたちに任せた方がいいな。ラプラスゴー。
雷の牙あったら落ちちゃうのかな。玉雷の牙って威力でも65でしょ、あれそんなにないでしょ。だから歌方のアリアで倒せると思う。だよね、よしよし、ナイス。さあアイアントもう虫の息なんじゃねえか。さあラプラス歌方のアリア、息の根を止めたぜ。さあお豆さん対戦ありがとうございました。お、対戦相手が見つかりました。カムトルさん対戦よろしくお願いします。よっと、4桁の人とバカ当たるなあ。あー普通に強力なパーティーですね。ルカリオか、バンバゾロ出していいかな。いや結構危険だな。マンムに強い、どうしようかな。相手の初手水ロトム読むんだったらエレザードか草ロトム、あエレザードありだな。エレザード結構刺さってるのでエレザード入れましょう。先発エレザードだとエースバーンだったら困るのか。やめた、マンムだった場合も困る。あ先発ラプラスがいいな。で先発ラプラスのエレザードの、待てよ、大丈夫か。エレザードので一番後ろにバンバドルいたら安定するかな。割と硬い気がするこれで。ミズロトム大丈夫、まあなんとかなるだろう。ドラパルトもちょっとや、ドラパルトちょっと厄介だけどなんとかなるだろう。さあカムトルさん対戦よろしくお願いします。わあ、イーブイ、これかわいい、これかわいいかわいい。モコモコの服着てんじゃん。ルカリオ、ルカリオは出し負けな気がする。参ったな。物理か特殊か、特殊物理でインファイトとかぶち込まれると一気に負けちゃうからバンバドロに引きますか。バンバドロがルカリオのインファイトとかどれぐらい耐えてくるかな。さあ受けて OK、 いい耐久、強いですねやっぱり。引いてくるんじゃないかな。ルカリオからしたらここ結構嫌な場面でしょ。一番通る技はボディープレスの方がいいかな。ドラパルト下げが嫌だよな。地震の方がいいかな。水ロトムだった場合、あれあいつ出しとけば間に合うもんな。エレザード、エレザード出しで間に合うので引かれても大丈夫。水ロトムかな、マンムか、それはまあまあいいでしょう。地震、でもマンムでさバンバード弱、かなり入るじゃん。あ急所だよね、びっくりした、柔らかすぎると思った。マンムーでバンバドロを突破できるのかな。で多分だけどミズロトムいないな、これバンバドロダイマックス切っちゃっていいんじゃないか。切っちゃえ、お通りましたね。さあバンバドロダイマックス、HP272274 間違えた。まあ持つだろうこれなら。つららばり、お相手やっちゃったんじゃないこれ、もう止まらないぞ。
すごい14ダメージ。まあまあもう十分でしょ。おっと相手バンバドロ侮ったな。スララバリはバンバドロに一番打っちゃいけない技だぜ。マンム突破。さあ相手の裏何かな。エースバーンだったら美味しいけど、ルカリオがまた出てきた。物理ルカリオだと思うけどな。ダイアスで命がけ。やばい、しまった。命がけはちょっと計算してなかったな。ああなるほどね。まあ木の実発動、まあまあまあいいでしょう。ここ大ウォールしておけばよかったな。いや大ウォールって命がけ失敗したらどうなるのかな。あエースバーンやった。いやこれもらったんじゃないか。ダイアースで、エースバーンダイマックス。一撃では倒せんだろう。エースバーン結構火力高いポケモンだけど、バンバードロの防御がもう5段階上昇しているから。大盤126から90、これだったらダイマックスが切れても戦えるな。あー違う、ハレ補正乗るのか次は。まあ持久力でもう1段階上昇して、弾、お弾か。ダイアース、うおーエースバーン2ダメージ。オッケーオッケー。さあこのターン、このターン耐えれば勝ちか。HP45 だろ、ギリギリじゃないかな。ギリギリ耐えるか耐えないかってところだな。まあ、ラプラスが一撃耐えるだけのポテンシャルあると思うので自信連打でいいな。大盤、さあ晴れ補正乗っかっちゃったからもしかしたら落ちるかもしれない。あー落ちちゃった。いやまあいいでしょう。バンバドロお疲れ、めっちゃくちゃいい活躍したと思う。さてここだな、一回エレザードを残してダイバーンの威力を下げてからラプラスを出すか。ここはちょっとかわいそうだけどエレザードにはエースバーンのダイマックスダウンを枯らすっていう盾になってもらおう。ハイパーボイス、あれ上取っちゃった。喉が楽器のイカれた演奏。エースバーン突破。おいおい、遅えぞ、このエースバーン。意地っ張りか。ラッキー。カムトルさん、対戦ありがとうございました。動画をご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価ボタンの方よろしくお願いします。それでは、次の動画でお会いしましょう。